いやー、そうちゃん。はいはい。そうちゃん。はいはい。やっとですね。お。やっとです、皆さん。お。サブチャンネル登録者数、1万人突破そうちゃんはこの棒持ってるから拍手できない。よいしょ。ということでね。いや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 、1万人行きましたよ、そうちゃん。行っちゃってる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 。いやー、なんかね、マジで、そうちゃんがね、サブちゃんに入ってからのね、伸びがマジでえぐい。本当に。リアルに。なんででしょうか。なんででしょうかね。はい、で、コメント欄とかもね、そうちゃんの声、なんか、何、優しいとかさ、結構来るじゃん。だからワンチャン落ち着くと、ワンチャンだからそう落ち着くとか、だからサブちゃんだったらワンチャンそうちゃんの方が人気あんじゃねみたいな、あるわけない思い始めてる。ないわ。いやでもね、最初このサブチャンネルはご飯食べてる風景をなんかただ動画にするっていう感じだったの。そうちゃん知ってるそれ？知らなかった。見たことはないでしょ。うん、ちょっと前なんだけど、で題名もね、題名っていうかチャンネル名もスティーブンチャンネルの夜ご飯っていう名前だったの。うん、けどなんかサブチャンネルで自分の考えとかをさ、こう喋ったりしたいって思って、まあ、こっち来てからスティーブンチャンネルのオフって名前に変えたんだけど、うん、もうそっからもうギュイッとね、登録者数が伸びて再生数も上がりもうちょっとで広告がつくんじゃねえのかっていうね、そのレベルまでもう来ちゃってますけど、来ちゃってますけども、いやーほんとね、嬉しいっすね。ほんとにまあこのチャンネルでさ、なんかモンテネグロの僕のさ現状だったりとかさ、モンテネグロの生活とかをさ、うん、みんなにもっとシェアしたいじゃん。うん、だからやっぱ登録者数が増えるのはやっぱ嬉しいよね、素直に。そうだよね、って思います、ね、それだけいろんな人に見てもらえてるってことだよね。そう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 。で何話そうか、いやほんと嬉しいしかないね。だからまあメインチャンネルももうちょい10万いきそうじゃん。うん、でだからさ、サブチャンネルも、まあ、1万人も嬉しいんだけど、うん、5万欲しいな。サブチャンネルで5万人。5万人。これちょっとね、今年の目標にしたい。5万人。今1万人でしょ？はい。あと4万人。うん。で、朝倉未来チャンネルあるじゃん。うん。のサブチャンネルも、メインは170万ぐらいんだけど、うん。で、サブがね、40万人ぐらいいるの。やばいね。普通のチャンネルだね。で、カジサックさんのチャンネルあるじゃん。うん。あれもね、登録者数は忘れたけど、まあ、200万ぐらいいるのかな。で、サブチャンネルも、50万ぐらいいんの。やばいね。だからできなくはないわけ、そのサブチャンネルを伸ばすっていうこと、うん、だってコアなファンからしたらさ、見たいわけじゃん、そのオフも。そうだね、動画の裏側っていうかさ、うん、どうなってんのかっていうのはやっぱ見たいはずだから。だからね、やっぱサブチャンネルも伸ばしていきたいし、サブチャンネルってさ、もう自由にできるじゃん。そうだね、俺らでもうどんなことも喋っていいし、うん、まあ、っていう、そうっていうのがあるから、うん、もっとサブチャンネル活用したいし、うん、高いわ高いわ、おい高いわっていう感じで。なんか喋ることありますか、そうちゃん。まあ俺は皆さんに向けてまあなんかコメントとかでそうちゃんそうちゃんって書かれてるのはちょっと嬉しかった、はい、嬉しいですね、うん、全然声しか出してないのにね。そう、ありがたいですよ、本当に。本当にそう。はい。じゃあ引き続き、スティーブンチャンネルのオフ、登録者数とかね、まあ、再生回数もちょっとずつ伸び始めて、上昇してし始めてるので、はい、これからも楽しんで動画ね、作っていこうと思います。今回の動画は、登録者数1万人突破しましたという動画でした。皆さん、拡散の方よろしくお願いします。はい、はい、はい。はい、寝ようか寝ようか。